かな。トレンド広いからね。誰も取ってあげないの？というかあれですか、いいんすか行かなくて。あ、けどどいといてあげた方がいいんじゃない？これ一気運かなんかで俺はっていくかもしれないけど。誰か一人だけ誘導してあげて。見せますね。いやいや、うわ、バックレッチもうレンジローバー行かなくなっちゃった。まあまあでも大したことね。左はもう完全に落ちてたろ。今、はい、踏むとこは踏む、はい、で踏んでればこう前には駆動、四輪駆動だから、はい、後ろが落ちても前はこう引っ張ってくれるんだよね。まあまあ